10分でわかる甲州征伐。10、勝頼と着信信勝も奮戦して滝川隊を翻弄します。信勝はこの戦いが初陣でしたが、滝川隊に突撃して目まぐるしい活躍をしました。勝頼も滝川隊を何度も跳ねのけるという活躍をしました。ですが多勢に無勢。ここまでと悟った勝頼夫人、信勝は自陣して果てました。こうして甲斐の名門武田家は滅亡したのです。信長はこの知らせを聞いた際、岩村城にいました。あまりにも早すぎる勝頼自陣に、もしかしたら動揺を隠せなかったのかもしれません。その後、武田を裏切った義政と梅雪は、信長の部下だから織田方の将として仕えることを許されます。一方の武重は、忠義に反するものだと非難され、一族もろとも処刑されました。